そっか、これ私が読めばいいのね。 OK、 今週も国民的ね、国民的女性ね、ピクシスの夜空の下でミーティング。はい、皆さんこんばんは。伊藤美久の夜空の下へようこそ。はい、ということで始まりました。おい。あれ今日2人いなかった。萌えさんがいないのはいつも通りなんですけど。あ、めっちゃ走ったぞ。ディレクターもそう、いつも萌えさんに仕掛けてるディレクターさんもお手洗いに行ったんで。仕掛けてやろうと思って早く帰ってきたと思ったら、それを上回って早く今始まってたっていう。ガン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 って。おい、え、お、一緒の反応してる。ディレクターより先に見ましたから。はい、ディレクターもびっくりでした。ダブルドッキリです。ダブルドッキリじゃないんだよ。え、ダブルドッキリじゃないんだよ。ディレクターが先にトイレ行ったから、じゃあ行けるじゃん、今じゃんって思って、うん、そう、もう私はこれは我慢するって決めてたから、もうこのゲームは。でもディレクターが行くなら行けるだろうって思って、後追いして急いでさ、トイレ行ったのにさ、うん、もう誰だよ回したの。ヤビがヤブちゃんが成長してる。丸い顔して座ってくれまして、あちらの席に、回す席に立派になってる。そんな言葉でするような子になっちゃって。もうなんかさ、ホラー映画みたいな感じになってたもん、私。なんか急ぎすぎて、やばいやばいってなんでさ、ホラー映画とかって車とかさ、出発するのにさ、影がさ、一生刺さんないやつあるじゃん。一生さ、ゼボのさ、ここのところが閉まんなくて。閉まんない。閉まんない、閉まんない。急ぎ。こんな感じになっちゃってたから、もう。どこまでやりました？ダブルドッグ、何もやってません。何もやってません。萌の日。萌の日。もう飛んだよ。なんで毎回萌の日にこれやられてんの私。まだ全然時間あるから喋れるよ。喋ってもいい？喋、うん、りながらちょっと前髪だけ直していい？大事ですね。そうそう、もう。じゃあ私も前髪直そう。急いで。なんで？関係ないよね。え？関係ないよね。あんたずっといたよね、ここね。前髪。ちょっとほら。鏡は持ってないんだよね。鏡は持ち歩いてないもんね。見て。竹串。竹串。なんか可愛いでしょ？高そう。ラブコームって名前だから。伊藤さん、それは何の竹串？これはドラッグストアの竹串。あ、よかった。なんかあの前乗りとかで止まってたから持って帰ってきたやつみたいな。それはさすがにさ、プラスチックだよ。 あったちゃんこさん、それあるじゃん、たまにホテルにさ置いてあるやつ、うん、それ持って帰ってきたのかなって思ってたから、まあ、しかも筆箱に入ってます。筆箱の串入れてんの。私の筆箱すごいんだよ。これブラウンのね、可愛い筆箱に串と、うんうん、あとリップクリーム。筆箱から。筆箱から出てくんの。と、フリクションのペン。詰め替え。返し持ち。詰め替えと、あと、あと、爪楊枝。爪楊枝と、今んとこ筆箱じゃなくて、メイクポーチみたいになってるよ。あと、フリクションの、蛍光ペンの方ね。と、あと、色付きリップクリーム。いやー、なんか練り梅みたいなんですと、うん、ネイルオイル。あー、筆箱。それ筆箱かな。筆箱だよ。あの細長いものを入れたんだね。そう、細長いもの全部入るよ。今日の萌え、私も私物紹介する。私物紹介だったんだこれ。はい、じゃあもう今日は私物紹介の日です。はい、このリップじゃない、ネイルオイルすごいいいですよ、おすすめ。じゃあ、こちら、
カバンのほぼほぼを占めているポーチ。カバンちっちゃね、カバンこんなだからさ。カバンこんぐらいね。サイズ感。カバンこんなだからさ。もうね、カバンにこれはでも半分だよね。半分なんです。でもこれすごいんだから。まあ、目薬でしょ。うん。で、あの、アホ毛を抑えるやつ。はいはい。そう。と、まあ、色付きリップでしょ。うん。で、これも保湿リップでしょ。で、これもなんかリップでしょ。なんかリップ。で、これもリップでしょ。で、これもリップでしょ。クロス。わ、でも女子の。唇1個ですよ。唇は6つぐらいついてんの。いや、もうこれ全部必要だから。で、目薬2個目でしょ。うん、目もすごい乾くんだね。そう。で、あの、コンシーラー。あ、えらいえらい。化粧をよれた時ね。あとリップでしょ。うん。すっごいリップの量。そう。で、あとリップでしょ。本当だ、まだリップ出てくんだ。で、あとあの花粉の時期にね、目とか鼻の粘膜に塗るワセリン。まあ、ワセリンね。そう、目かゆくなるからね。あ、意外と入ってるね。そうだよ。その中に。あとビタミン剤。お肌にはね、はい、ビタミンが大事ですから。はい、これはもう完全にシミにならないようにするやつですね。で、あとあのメントス。メントス。はい、メントスですよ。で、あとまあこの声優さんご愛用のど飴ね。うん、まあ、ポーチはだいたいこんなもんかな。とあとこれですね、お伊勢さんのお清め塩スプレー。怖っ。これ毎回持って、ま、持ち歩いてんのよ。もうスピリチュアルが過ぎちゃったから。これちょっとでもこのね、あのここはね、振った方がいい。振った方がいい。塩水だよ、ただの。これ今聞いた。え、この人ただの塩水持ち歩いてるって言った。え、だって塩水でしょ。違います。海で作ってる。そうね、海水でしょ。フレグランススプレーです。すごいって書いちゃった。でもこれはいいんだって。なんかすごい香りがしてきた。ほら、フレグランスだから。え、なんか塩の、塩となんかローズマリーの匂いがするよ。うん。いや、でもこれはおすすめ、みんなに。何がおすすめなの？今日一番紹介したのはこれでしたね。何がいいの？え、だからなんかさ、まあ、舞台とかさ、なんかいろいろさ、現場とかさ、行くじゃん。うん。なんかちょっと、どんよりしてる時あるじゃん。はぁ、あ。で、なんか、場の空気を変えたい時にこれを。あ、なるほどね。コミュニケーションの中で、なんかちょっと、ってこと？え？違うな。違うな。え？違うの？やっぱ清めた方がいいから。え？だからなんかちょっと、ドヨーンってするとこ行ったりすると、あの、終わった後にこれここ来るの。え、笑いが取れるわけじゃなくて？笑うとで場を盛り上げる的なことじゃなくて？裏の話。イベントでちょっと盛り上がりに欠けるな。笑いのそれ。それはそれで欲しいよ。それはそれで欲しい。これもう流行ってんだから、マジで。流行ってマジで流行ってるから。何がどう流行ってんのかよくわかんないですね。はい、だって役者みんな持ってっから。怖い。もう、そんなことありません。嘘です。みんな持ってっから。そんなことありません。はい、終わり、エンディングです。はい、メールアドレスはすべて小文字で、pixis_rf@jokr.net、pixis_rf@jokr.net、pixis のズレは pyxis です。ねえ、臭いって苦情来たの。ねえ、塩スプレーいい匂いじゃん。塩だよ。なんかお香みたいな匂いもする。あ、でもそうそうそう。なんかそういう、まあ、だから、なんか、薬よけなんだって。薬よけ？そうだよ、お伊勢さんだからね、これ。もう三重県の伊勢で作られてるからね。三重県伊勢神宮で作られてるから。伊勢神宮はちょっと嘘だけど、うん、伊勢のだから海水でしょ。天日で乾燥されたミネラルいっぱいの塩だって。あ、厄よけ。そう、浄化。役者は使わない方がいいよ。厄がよけてっちゃうんだもん。だからみんな厄落とししない方がいいって言うもんね。ダメだよ、それとこれとは別。、はい、振っちゃダメよ。この辺でお別れです。ここまでのお相手はピクシスの豊田舞とピクシスの伊藤美久でした。また明日この屋上で会おうね。バイバーイ。プラザで買えます。